入って5年目になったけど、多分今日が一番ね、ごっついくしゃみだった。あ、いいよ。うわ、結構硬い今さ、くしゃみ出そうだったからさ。すごいごっつい声、カッいろんなこと考えてたから。やめてよ、変なタイミングでくしゃみ出んの。硬いくしゃみ助かる。ほんと硬いくしゃみ。言語化うまいわ。忘れろ、ビームだわ。忘れてほしい。恥ずかしすぎる。嫌だ。